雨での濁りでだいぶポイントが限られているんですけど、ちょっとやれるとこやっていきたいと思います。やっぱり上の方は結構回復が早いけど、無理しない範囲でやっていきます。ゴミが釣れました。なんか雨上がりやからイワナでも釣れるかなと思ってて、でもちょっとだいぶ綺麗になったな。涼しい。マイナスイオンがすごい。ちょっとね、ゴミが大変よ。ここは丁寧にゴミが
ていうの、霧か。すごくて前が見えへん。なんかちっちゃい仙人の人とか出てきそうやな。どうしよう出てき冷たい。何すごい冷たいねんけど。へえ、すごいね、自然の力。サングラスあるのかな。でもちょっとなんか壮大すぎて怖そう。あ、びっくりした。うわ、めっちゃ溜まりきたからなと思った。やったー、やったー、いいサイズ、やったー。はい、いいサイズのヤマメが釣れました。すごいね、ピンクがかっててめちゃめちゃ綺麗です。いや、さっきの嬉しかったな。なんか今まで一つの場所で多分ずっとこんな粘るってことがなかったんやけど、でもこうやってやっぱ細かく食べるに越したことないんやなと思った。やっぱタイミングもあるやろうし、さっきのすごい秋めいてて、秋のトラウトっていう感じでめちゃめちゃ綺麗やったな。どうなることかと思ったけど、よかった。釣れる。そう、さっき横に投げてうまかったとこでずっとみたいな。嬉しかったな。散々投げ倒したのにそれやもんな。なんかそう思ったら今までもういい日と思って移動してたとことかもジャカボとか、うわ、メガネが曇る。あ、うわ、来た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 。こんだけ投げても来るんや。あーショックすぎる。でもこんだけさ、同じ場所ずっとネチネチやってる勉強になるな。なんか全部さ、こうやっぱ向きが変わったっていうかさ、全部手前でってことな。追いかけてきてんやな。ありがとう。あ、ちゃうか。また出しちゃった。もう興奮してきたらな。これ今ちょっと深場さくれるやつでしてる。今ね、インサイト。面白い。なんか今までも何回か来たことあったんやけど、そんなに釣れるイメージがなかった。あれなんかな、こうやっぱ雨の影響で釣れてるのかな。持ってきてた。持ってきてるわ。どういうこと？なんでこんなポテンシャルいるの？落葉を見つけてしまった。だから追ってきてるっていうのがなんか、わしはなんか幻と見え始めてるのかな。なんか安心した。一匹釣ったら気持ちが全然違う。ちょっとでかいティーコにしてみました。ゴミがすごいの。なんかいろいろ試したくなってきて、入山していく魚
魚見た時